皆さんアロハー。プロジェクト創始者である SW 黒沢とともにこのプロジェクトを支えてくださった仲間たちの思いを胸に走り続けてきたこのプロジェクト。原点は2009年の制作開始から3年の歳月を費やし、2012年に迎えたあのキカイダーの聖地小河内ダムでの完成披露会でした。それから13年以上の間大切に守り抜かれてきた世界にも稀に見るこの一台。今この相棒はガレージの片隅で第二の故郷であるハワイの地へと出港するその瞬間をじっと待っています。聖地小河内ダムから次は太平洋を越えてハワイへといってもすぐにハワイへ飛べるわけではありません。この相棒を日本から無事に届けるためのもう一つの巨大な戦いが今幕を開けています。2026年8月29日の約束の舞台スポコンハワイへ向けた現実のカウントダウン、そのリアルな舞台裏を今回はお届けします。パート2でもご紹介しておりましたが、急ピッチで進められていた ATA カルネの申請、これが想定通り難航していました。発給機関である JCAA の厳格な身元審査をクリアしなければならず、数回にわたる差し戻しを食らい足止めを食らっておりました。ですが粘り強き修正を重ねた結果、ようやく第一関門であるシステムへの利用者登録が完了し、本申請手続きの入り口までたどり着きました。現在ログイン用の ID とパスワードが発行され、正念場である第二関門へ突入しており、ウェブ上で最も手間のかかる総合物品明細書の入力作業に入っています。サイドマシン本体の登録はもちろん、予備パーツから工具1点に至るまでハワイに持ち込むすべての項目を網羅し、本申請を完了させなければなりません。この申請は6つのステップからなるようで、画面に並ぶ専門用語、英語も交えた厳しい入力規制などなど、素人の SW 黒沢は今画面の前で大苦戦しているようです。やはり一筋縄ではいかず、実は Web からの第1回目の本申請も見事に差し戻し、申請がまたもや振り出しに戻ってしまい、やり直している状況です。もし記載に少しでも不備があれば即座に弾かれる世界、まだまだ油断はできません。ですがこの最大の難局をきっちり乗り切ればハワイはもうすぐそこです。ここで今回の約束の舞台であるスポコンハワイについて少しお話しさせてください。スポコンといえばアメリカ西海岸を発祥とする全米最高峰のインドアカスタムカーカルチャーの祭典。そのハワイエディションが2026年8月29日、ホノルルの中心地にある名門ニール・ブレイズデルセンターで開催されます。最新のカスタムカーやモンスターマシン、全米トップクラスのブランドが一堂に会する、現地でも絶大な人気を誇るビッグイベントです。注目の開催時間は17時から23時までの6時間。ハワイの暑い夜をさらに熱狂させる最高のナイトイベントです。当日はこの限られた時間に向けて、日中の明るい時間から車両の搬入やハワイの強烈なスポットライトの下で一番美しく見せるためのディスプレイのセッティングを一気に進めていくことになります。最新のトレンドがひしめくその最前線に、2009年の制作開始から3年を費やし、13年以上大切に守り抜かれてきた日本の世界にも稀に見る一台が殴り込みをかけます。ハワイといえば言わずと知れたキカイダーの第二の故郷。当時視聴率 70% を超え、今もなお世代を超えて愛され続けている特別な地です。最先端のカスタムカーが集まる洗練された空間の中に、あの小河内ダムの最高のエナジーをまとったサイドマシンが突如として現れる。現地ハワイのフリークたちやキカイダーを愛し続けてくれたロコたちがどんな反応を見せてくれるのか、想像しただけで鳥肌が立ちます。この8月29日の17時という最高の舞台、実は運営側からもぜひ持ってきてくれとものすごい熱量で快諾をいただいています。ですがその期待に応え、ここを最高の舞台にするためには
展示方法や演出について運営側との細かな調整も今超急ピッチで進めていかなければなりません。さらに日本からこのイベントに一緒に参加したいというメンバーたちに向けての旅程の案内や、ハワイ現地のメンバーも合流して本番前夜から熱く語り合える特別なプレキカイダーセッションも企画しなければならないと考えています。ただの飲み会ですがさてさて、通関手帳の申請に手こずっておりますが、日程的に見てももう次の準備も進めていかなければなりません。書類仕事の壁に阻まれている間にもハワイ遠征へのタイムラインは刻一刻と迫っているからです。ここで私たちが目指しているこれからの具体的なスケジュール感をお話しします。まず目標は6月上旬のカルネ取得、 JCAA との戦いをなんとかきっちり終わらせ、あの通関手帳をこの手につかみ取ります。正式な手帳が手に入れば間髪入れずに6月中旬サイドマシンの梱包作業が始まります。太平洋の荒波を越えるため強固な木箱やコンテナにマシンを固定する絶対にミスが許されない作業が待っています。そして全てが整う6月下旬、いよいよ相棒は日本の港からハワイに向けて出港します。ここから約60日間をかけた長い長い船旅の始まりです。ギリギリのスケジュールの中で進む見えない書類の壁と迫り来る物理的なリミット、この両方をクリアして初めて2026年8月29日のあの約束の舞台へ立つことができます。その舞台に立つと同時に現地ハワイでキカイダーにゆかりのある関連企業様とのコラボレーションも模索していかなければなりません。ここで一つお伝えしておきたいのですが、このプロジェクトはあくまでキカイダーファン個人のボランティア運営です。企業様に対してお金を要求したりすることは決してありません。ただ純粋に8月29日という一生に一度あるかないかの大きなイベントを一緒に楽しんで一緒に盛り上げてくれるハワイの企業様がいらっしゃいましたら大大歓迎いたします。ぜひ力を貸していただけると嬉しいです。文字通りここからは1分1秒が勝負のカウントダウン。果たして6月の出港に間に合うのか、そしてハワイでどんな奇跡が待っているのか。マシンの出港を見届けるその日までプロジェクトはノンストップで走り続けます。それでは皆さん、マハロー。っていうか、こんなんで本当に大丈夫なんだろうか。いや、大丈夫。多分